皆さんこんにちは、渡辺です。今日はですね、なんとこれ使ってみました。ストレートアイロンで、これが特徴がなんかストレートにできるのと、あとカールにできるのが、まあ、両方簡単にできるっていうストレートアイロンで、ちょっとアマゾンでゲットしたんですけど、ちょっとこれの検証動画を今日は作ってみましたので、いつもストレートアイロンでスタイリングされる方、よかったら参考にしてみてください。それでは動画をどうぞ。今日はこの毛先が巻かれてるウィッグですね、を綺麗に伸びるか検証していきます。まずは櫛で全体的にしっかりと溶かしていきます。サイドの部分を大体でいいので半分に分けて、下からアイロンを入れていきます。このくらいの癖を伸ばしていきます。大きくこう幅でアイロン入れるときは、だいたいまあ中間ぐらいからですね、から優しくアイロンを入れて、そのまま毛先に向かって滑らしていきます。最初にこの幅で根元からがっつりとアイロンを入れて伸ばしていくと、ここに折れ目が出てきてしまうので注意してください。上の部分もやっていきます。中間からアイロンを入れて、そのまま滑らしていきます。1回だけアイロン入れただけなんですけど、綺麗にツヤが出てしっかりと伸びてます。毛束を取って、あんまりこう取りすぎないで、このぐらいの束ですね。で、中間からアイロンを入れてゆっくりと滑らしてくると、綺麗にこのぐらいのカールが出ます。毛束を大きく取りすぎて巻いていくと外れやすくなったりとかして、巻けないところもあるので気をつけてください。アイロンで軽く巻いた感じです。綺麗にツヤが出てカールもいい感じになってます。皆さんいかがでしたでしょうか。多分まあ特徴的に、多分このダイヤルで230まで上がるんですけど、多分230まで行くと結構髪の毛のダメージも結構出やすいかなと思うので、難毛の方、猫っ毛の方は基本的にまあ僕120とか、まあ、ちょっと癖が強いなという方は160でいいかなと思います。かなり癖が強くて髪の毛が硬い方、もう行っても僕の中では180かなと思うので、それ以上200とかに行っちゃうとダメージの原因になるから、そこもちょっと気をつけた方がいいかなと思います。で、結構このアイロンの通り方なんか結構引っかかったりとかって結構あると思うんですけど、これなんか赤外線のプレートを使ってるので、結構入れた感じも滑らかな感じで、柔らかい質感にもなるし、結構こうガガッと引っかかったりとかもしないので、ダメージとかで結構パサついてる方とかでも温度低めだったら全然使えるかなと思うので、結構その辺もおすすめかなと。で、あとやっぱこうね、アイロンって、まあ、ストレートアイロンってこう伸ばすっていう感じなんですけど、やっぱこれ今回カールをつけるっていうのもやっぱりコンセプトで多分入ってるので、結構こう、ま、巻いた感じもすごいこう丸くなってるから、グリップがこう回しやすい
なので、カールも綺麗に出やすいかなと思うので、まあ、コテがちょっとね、使い方が難しい方は、まあ、これで両方、ストレートと、カールヘア、両方できるかなって思いましたので、まあ、値段もそんな高くないアイロンなんで、もし、アイロンを探している方、よかったらこれ使ってみてもいいかなと思うので、よかったら参考にしてみてください。それではまた皆さん、さよなら。